セブンのラジオごっこ、ラジオごっこ、ラジオごっこ。おはようございます、こんにちは、こんばんは。セブンオーダーの安井健太郎です。僕たちセブンオーダーは7人組のグループで、歌やダンスにバンド、お芝居などさまざまなことに挑戦させていただいているのですが、ここラジオごっこでは僕安井健太郎がラジオに挑戦させていただいてます。ここではみんなと一緒に家にいるような感覚で、ラジオを楽しんでいけたらいいなと思っています。さあ、まあ、今日はそういうオープニングのテンションでした。いやがっかって言いたいテンション。これ後で聞いたら本当死にたくなるんだろうな。というわけで、まずはセブンの家に遊びに来てくれた方のメールを紹介します。ラジオごっこネームまこさんが遊びに来てくれました。いらっしゃいませ。安井くん、スタッフさん、お邪魔します。少し日は経ちましたが、舞台死神使いの事件帳大千秋楽おめでとうございます。私も東京公演を観劇させていただきましたが、地方公演では福岡県にも行っていましたが、福岡県ならではの食事などは楽しめましたか？とはいうものの、私は大分県出身で、学生時代を福岡県で過ごしていたこともあるので、上京しこのご時世でしばらく帰省できずにいるので、安井くんのお話で少しでも地元を感じられればいいなと思いメールを送らせていただきました。少し前になりますが、スポーツオブハートで大分県に行った際のエピソードもあればよろしくお願いいたします、ということでね。あ、なるほどなるほど、そうなんですよ。そうですね、まずその舞台死神使いの事件帳というのをやらせていただいたんですが、皆さんのおかげで無事ね、大千秋楽を迎えることができました。まあちょっと時間は放送の時には結構経っちゃってるけど、本当にありがとうございました。地方公演、そうですね、まあね、福岡だったり広島だったり大阪だったりっていう地方公演もたくさんあったんですけど、まあ、今回は本当に、感染予防のためにっていうこともあって、劇場と、ホテル以外はほとんど出なかったので、ちょっと思い出らしい思い出みたいなのはあんまりなくてですね、東京公演とあんま変わらなかったなというその劇場とホテルだけだったのでだって感じだったんですけど、でも去年はですね、そのこのメールにもありましたけど、スポーツオブハートっていうちょっとイベントに、ね、参加させていただいて、僕らというか池田マックスの番組で参加させていただいていて、その時には大分県行かせていただいて、それこそメンバーのみんなでなんか温泉、あれ温泉行ったっけ、あれ温泉行った、行った温泉行ったり、あと動物園行ったりしたんだよね。なんかよくわかんないんだけど、なんか動物園行こうってなって、どこの動物園だったかわかんない、車借りてたからその時みんなで動物園行ったんだけど、それがね結構意外とすごくて、その動物園がなんか車で入っていけるんだよね。なんかちょっとあこれかも、アフリカンサファリ、これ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 ここここ、そうそう、これこれこれ行ったんだよ。いやこれすごかったな、なんか結構マジで なんだっけサファリパークみたいな、車でこう行けるやつで、すごい楽しくて結構写真とか撮りまくってた記憶がある。うん、迫力あったし面白かったな。だったりとか、僕はあと個人的に家族で旅行行ったりとかしたんですよ、大分とか福岡の方に。その時はまあ別府温泉とかああいうところ行ったりとかしたんですけど、だから結構あれ美味しかった記憶ありますね。なんだっけ、鶏天みんなで食べて、鶏天めっちゃ美味しかったな。鶏天の思い出がすごいある俺。そうなんですよ、なんかやっぱ美味しいものは多いですよね、福岡とかね、大分とか九州の方とかはすごいね、なんかそれは思い出にあるなあ。温泉も良かったしなあ。なんかのんびりできたなっていう。あとなんかそのスポーツオブハートの時にちょうどモロの誕生日が被っていて、メンバーのモロ星の。で、お誕生日会、まあファンクラブの方ではそういう動画も上げたんですけど、お誕生日会をして。誕生日会っていうかお誕生日ドッキリみたいなのして、モロが朝日みたいっていうから朝車に乗せて
ドッキリみたいな。で何も目隠しして何も分からないようにして車に乗せて、もう着いたら朝日みたいなのやったんだけど、その時にその前日泊まってたところが本当温泉宿みたいなところで、なんか貸し切り風呂みたいだったのかな。でそこでね7人で風呂に入ったのすごいね覚えてますね。うん、結構僕らお風呂行くんですけど、なんか割とそういうスパみたいな、都内だとやっぱスパみたいなところが多いから、みんなで行くのは露天のところにみんなで入ったのがすごいねいいなっていうのをすごく思った記憶あります。こんなんで地元感じられたかな、どうでしょうね。今回は久しぶりにセブンの家に遊びに来てくれたみんなからのお悩みにお答えしていきますということで、前回もねちょっとお悩み相談させていただいて、なんかあれが良かったのかわからないですけども、まあでもね、なんか僕なりにちょっと答えていければなと思っています。ラジオごっこネームチェンさんが遊びに来てくれました。いらっしゃいませ。こんなあだ名の時あったの俺。安井くん、おはようございます、こんにちは、こんばんは、いつも楽しく聞いています。最近は家で寝たり食べたりすることだけで一日が終わってしまいます。やる気が出なかったり、何をするにもめんどくさがったりした時にまた動き出せる方法ってありますか、ぜひ答えてくださいということで。そうですね、いやでもありますよね。まあ僕もこういう日っていうのは、なんか僕言ってんすけど、一日縦にならない日っていう言ってんすけど、もう縦にならないって決めて、もう本当にずっとダラダラするっていうのも結構あるんですけど、まあでもなんかこういう日も大事だなと思いつつ、結構それで癖づいちゃう。なんか予定がないと、確かに今なかなかねこう予定っていうものが立てられないじゃないですか、なかなか外に出れないし。だからなんかスケジュールが入ってれば、あここ何時にここに行かなきゃいけないとか、何時からこの人と打ち合わせしなきゃいけないとかっていうのあればね、なんかその強制的にやるだけで、今だとこう自分でそれをやらなきゃいけないっていう大変さがね一個あるなというのはすごい思うんですけど、まあ僕もなかなかできないけど、僕は本当に緊急事態宣言出て家から出れなかった時は、なんかルーティンを作ろうと思って、朝起きてなんかこう決まったストレッチのメニューをやったりとか、なんかそういうの体をちょっと動かすだけで結構こうなんだろうな、やる気っていうかスイッチが入るのはすごい自分の中で感じてたので、なんかそのルーティン何でもいいんですけど、ちょっとした運動とかなんかやることがないとね、だから多分何時から、例えば分かんないけど9時からとか10時からとか、もうストレッチをじゃあ20分するみたいな、それだけはもう毎日決め事にして、予定がある日もない日も絶対にそれをやるみたいなことをすると、まあちょっとやる気が出てくるんですよね。あ、なんか体起きたからなんかしようみたいな、そういう風になると結構いいんじゃないかなっていうのは個人的には思ってます。なんか続けられる範囲でとか言いつつ、俺は自粛期間中にやってた今のルーティンはちょっとなくなっちゃってるんですけどね、普通にまた忙しい日々に戻ってきてしまっているのであれなんですけど、でも舞台中とかもでもルーティーンでやってたわ、ストレッチとかは、体ほぐしたりとか、だからそういうのあるとでもすごいやっぱりこう自分を保てるのでね、なんかぜひ自分のこう続けられる範囲でやってみたらいいんじゃないかなと思います。続きまして、ラジオごっこネームパパパパーンさんが遊びに来てくれました。私は社会人2年目なのですが、一度ミスをすると立て続けに失敗を繰り返してしまいます。今日はミスなくやらなきゃと思うと逆に焦っているらしく、周りが見えなくなってしまうのか、何かを見ようとしてまた失敗してしまいます。落ち込んでいるとダメなことは分かっているのですが、2年目なのに上司に謝ってばかりだし、失敗しているところばかり後輩に見せているので頼りなくて申し訳ないなって思ってしまうと、今度は仕事自体が楽しくなくて行きたくなくなってしまいます。今絶賛それです。安井くんはセブンオーダーの皆さんを見ているときっと失敗あるだろうけど、すごく楽しそうだなと見てて思います。安井くんは気持ちが沈んだ時にどうやってモチベーションを上げていますか、失敗が続いた時どういう考え方をしていますか、教えてほしいですということで。なるほどね、
こういうのってもうありますよね、こう続いてしまうっていう。僕も基本的に負の連鎖が続くタイプの人間なんですよ、一回始まると。だから僕は諦めますもうね、あもう無理だもうこの流れはもう止められないと思って、逆にもう失敗しきる、海を出し切っちゃうみたいな。でもうあのね、あんまり抵抗もしないんですよ、もうしょうがない、もうこれは何かこうジタバタすると逆にあの悪い方に行っちゃうから、もう一回こうその失敗だった失敗の流れに身を任せてみるっていう、余計なことしないっていう、もう結構やるかもしれないですね。モチベーションか、モチベーションはね難しいですよね。なんだろうな、モチベーション、モチベーション上げる方法でしょ。どうやってモチベーション上げてるんだろうね。あでも忘れますね諦め、なんかね、基本僕諦めるスタイルなんですよね。その多分こう悪く聞こえるかもしれないですけど、もう一回諦めちゃってもう寝る。で基本僕は次の日起きたら昨日あったことはリセットするっていう気持ちでいるので、また新しい一日っていう感じで始めるようにはしてますね。そうするとまあそのすごいいろんないいことがあったとしても、なんか謙虚な気持ちでいられるっていうか、し失敗したとしても、まあ、それはそれでしょうがないことっていうことで、また今日できること、じゃあ昨日の失敗に対して自分今日はじゃあリセットして、一つ昨日の失敗って考えないで今日の課題はこれをクリアすることみたいな、そういう考え方をしますね。伝わるかな。なんか昨日の失敗と思うと失敗を引きずっちゃうんだけど、昨日の失敗は昨日あったことで完結させて、でその失敗によって生み出された課題を今日の課題っていうふうに思うみたいな。今日自分がクリアしなきゃいけないのは この問題をどうやって解決するかっていうのを、まあなんか 見方の問題なんですけどね、多分昨日の失敗としてその課題を見るか、今日の新しい自分の中のトピックスとしてその問題を見るかっていうような感じでですね。なんか分かんない、合ってるか分かんないけど、合ってはないんだけど、まあ僕はそういう考え方をしてみてるので、なんかもし試してみて調子が良かったらぜひ参考にしていただけたら嬉しいです。続きまして、ラジオごっこネームしほんさんが遊びに来てくれました。いらっしゃいませ。お悩み相談企画のラジオごっこを聞いて、人の悩みに真剣に対応してくれる安井くんに心が浄化されました。そこで恋愛相談するなら安井くんにしたいと思ったのでメールを送らせていただきました。中学2年生の頃、クラスが同じになった男子がいましたが、当時は男友達として話す程度で、その1年は終わってしまいました。ところが中3になりクラスが別れ、接する機会がなくなったはずの彼ですが、体育祭前日に突然、明日お互い頑張ろうねという LINE が来たのです。それをきっかけに、そっちのクラス文化祭の準備進んでるや期末テストの結果どうだったなど共通の話題があるたびに彼から LINE が送られてくるようになり、そのやり取りは、なんと1年間続きました。そして現在高1になり、私の学校は中高一貫校なので学校が変わらず、今年私と彼は再び同じクラスになりました。1年間ずっと LINE で話しかけてくれたこともあり、私は彼を意識し始めていたのですが、これって脈ありだと思いますか。また今年は LINE ではなく直接彼とたくさん話をしたいのですが、どのような話題で話したらいいでしょう。いいね、いいよ、こういうのいいよな、こういうのいいよな、いいな、マジでこういうのいいな、いいよね。なんかなんだろうね、いやでも脈ありか脈ありじゃないかって言ったら、まああるんじゃないと思いますよ僕は。わかんないですけどね、なんかなかなかそんな興味のない
人に自分から LINE ってあんましないくない？しかもこれ用事とかじゃなくて、一番最初に来たきっかけは普通に明日体育祭頑張ろうねっていう LINE っていうのって、なんか別に誰にでも送れる LINE だからこそ誰にでも送らないじゃないですか、こういうのって。だからすごいいいと思うんですよね。すっげえニタニタしてんなあ、ちょっとメンバーがね、とりあえず集まってきてちょっと静かに一応してくれてるんですけど、このシフォンさんのメールを見てニタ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 いいよな、いいよな、素敵やな、素敵、いいね、いいね。いやだからそうだと思うんですよね。しかもなんか共通の話題があるたびに彼から LINE が送られてくるっていう、あそこもなんかすごいポイントだと思うので、直接彼とたくさん、いやもう何でもいいんじゃない、いやもうとりあえずだから同じクラスなんだからおはようみたいな、もう毎朝名前わからないけど〇〇みたいな呼んでおはようみたいな、もうそれだけで俺いいと思うな。だからその彼もその LINE はでも1年間こうやってさ、もし思ってくれてるとしたらさ、続いてるわけじゃないですか。だから逆に彼もちょっとその同じことを思ってるかもしれないですよね、シホンさんと。え、こう1年間続いてるってことはちょっと俺のこと意識してくれてんのかなみたいな。だからそれのまあやっぱりなんかそのなんかそのもしサポシホンさんもちょっと意識してちょっといいなと思ってるのであれば、もうちょっと距離縮めたいなと思ってるのであれば、本当に毎朝彼の名前を呼んで〇〇おはようって言ってくれるだけで、多分その子からしたら、あ、なんかもっと話しかけてもいいのかなっていう、そのなんだろうな、可能な、なんていうんですかね、こうもうそれだけで男の子が頑張れると思いますよ、好きな女の子のためなら。うん、挨拶をしてくれたっていうだけで、好きな子が挨拶してくれたらもうそれだけで一日頑張れますからね、ほんと。そう思うんですよ、名前言うのね俺大事だと思うんですよね、これ意外と。だっておはようだけだとさっていうのと、まるまるおはようっていうのと結構違うと思うんだよね俺、わかんないけど。うん、なんかそれはまあ、うん、好きな人に限らずだと思うんですけどね、なんか、うん、僕は結構名前を呼ぶのが好きなので、その男性女性問わずなんか呼んじゃうし、呼んだ方がなんか自分ももっとその人のことを大事に思えるような気がして好きですね、僕的には。なんか彼に対してっていうよりかは自分に対してもなんか俺は結構おすすめかもしれない。どうなるんだろう、ショーンさん、ちょっと聞きたいな、この後の話せてんのかなとか。まあ話題ね、あと話題か、話題難しいね、話題か。まあ俺らの話はしない方がいいよまず俺らの話はまだしない方がいいよ、うん、多分そういうんじゃない、もっと普通の何でもないなんかテレビ千鳥とかの話よとか、うん、そういうなんかね、いいなんか今本当にね学校も大変だと思うけど、その中でもやっぱり青春っていうのはみんなに感じてほしいなと思いますので、素直になるということを大事にぜひしてみてください。さあ、僕なりの言葉で、みんなにね、こうやって寄り添って見てはいるんですけども、もし、ね、こういうのちょっともし続けられたらなと思うので、皆さん、概要欄にメールアドレスがあるので、なんか小さなことでもメールしてきていただければ嬉しいです。さあ、というわけでセブンの家でラジオごっこ、他にもたくさんの方が遊びに来てくれてました。ラジオごっこネームだけでも紹介していきます。ミュンさん、のみゅみゅんさん、ひとみでするさん、ショータムさん、まこさん、みらいさん、キリさん、他にもたくさんありがとうございます。またセブンの家に遊びに来てくださいね。それじゃあバイバーイ、またねー。